一方のアウェイチーム大宮アルティージャ、こちらも 4-4-2 で予想しています。ゴールキーパーが志村浩です。ディフェンスは4バック右から茂木、新里、袴田、小野、そしてダブルボランチは栗本と大山、右のワイドに矢島慎也、左に柴山、ツートップ川田と菊池です。新戦力の袴田が早速スタメンということになっています。スター立ち位置でした。新里ボールカット、矢島慎也がボールを持っています。ゲームキャプテン栗本からもう一度小野からのクロス、菊池俊介フリーで待ってました。さらに山田直、楠本が左に送っていきます。大崎、高い位置を取って柔らかいボールでヘッドを取れた。菊池が競り合っていきますが、ここを跳ね返します。大山、裏を取ってくるボール、ここをうまく収めた桑田、そして矢島慎也、壁は2枚置いています。少し高めにラインを取っている水戸、柴山のボールできた、中央ヘッドでスラス川田、そしてさらに繋いで打てるか、安藤のクリアボール、もう一度菊池俊介拾ってシュートブロック、矢島慎也、楠本跳ね返したセカンドボールを拾って川田のクロス、ファーへ流れていきますが富山が競る、セカンドは矢島慎也、さらに縦のボール気をつけて川田、まあ、らしいボレーでした。セカンド菊池俊介が拾います。泉沢ドリブル、ソレナがついていきます。外から小野も上がってきました。さあここからどうするか、まあ、後ろは人数は揃っていると泉沢逆サイドを見るか、自分で仕掛けていく、さあヒールから抜けた、タミナス行きますが奥抜き、漢字奥抜きシュート。そうですね、やっぱり奥抜き選手のスピードっていうのは魅力がありますよね。岡庭からのボール流れていく、リーダー選手が右サイドに出て守備をしてますよね。はい、まあ、これで一旦サイドに追い込んだ形ですけれども、外に栗本が出てきました。さあここからどうするか、今センターバックの山田が釣り出されている状況です。ここから狙ってきたが、もう一度落とし、さあ土肥の落としをクリアしていきます。まさにチームの危機を救う声と言ってもいいかもしれません。